ご機嫌いかがですか？歌手の伊香崎慎一郎です。ムード歌謡を歌ってます。では聴いてください。私の曲で別れ話。ご機嫌いかがですか？歌手の伊香崎慎一郎です。ムード歌謡を歌ってます。今日は私の曲5曲歌います。では聴いてください。別れ話。私を泣くだけ泣いて優しい言葉で解くように君はまだまだ若いから幸せにならなきゃダメだよと捧げた時間も知らないでそんな別れを告げたいとあなたに私の何がわかるっていうのよ。私を泣くだけ泣いて涙混じりの顔をしてあなたは強い人だからきっと一人で生きれると大人の女の弱さを知らないでそんな別れを告げたやつあなたに私の何がわかるっていうのよ。私を泣くだけ泣いてタバコをふかして言うのにもお互い十分楽しんだいい思い出のまま終わろうと遊びじゃないのを知ってるくせに君とマリエとできたのねあなたに私の何がわかるっていうのよ。ムード歌謡大好きです。ムード歌謡はこの一曲から世界に広がるをキャッチフレーズに今後も別れ話を熱唱していきます。ありがとうございました。ありがとうございました。今からする話一切笑いなしです。クソ真面目な話します。でも楽しんでいただけると思います。仕事からいろいろな会社の教育訓練の講師をさせていただいております。今回はその中の一部をお話しします。一切笑いなしですが興味がある話です。多分。はい、では早速セミナーを始めます。今回のテーマは前回の続き。
人材力を高めるです。前回は人材力は考え方と能力と情熱をかけたもので決まり、この中で一番重要なのが考え方で、人材力を高めるためには考え方を変えたり高めたりすることが重要だと話しました。今回はその続き、考え方を変えたり高めたりする方法をお話しします。この考え方で重要なのが3つ。まずは当事者意識、他人事にせず自分のことと受け止めることです。2つ目は問題意識、目標と現状のギャップを埋めるためにどうしたらいいかを考え行動することです。そして3つ目は小さな活動の大切さ、大きな成果は小さいことの積み重ねということです。詳しいことは今回は話しませんが、今まで見た本では結局この3つのことを書いているように思います。この3つがあればどの会社でもやっていけると思います。では具体的に考え方を変えたり高めたりするためにはどうしたらいいのかを話していきます。ここに7つの習慣という本があります。これはコビー博士が書いた本です。具体的には人生に成功するための7つの習慣が書かれています。世界で3000万部売れているそうです。この7つの習慣の中でパラダイムシフトということが紹介されています。パラダイムとは物の見方、考え方のことで、人は同じものを見てもその人の経験や知識で違うものに見えるということで、このパラダイムがその人の考え方や行動を決定づけています。ですから考え方、行動を変えるにはこのパラダイムをシフト、つまり変えることが重要だということです。そう言っても分かりづらいですよね。ちょっと本の中身で説明します。まずこの絵を見てください。若い女性に見えた人、老婆に見えた人、若い女性に見えた人もいると思います。老婆に見えた人もいると思います。実はこの絵、若い女性にも老婆にも見える絵なんです。もしかしたら2つの顔が同時に見えた人もいるかもしれません。本の中で書いている実験では、この絵を前もって見せられた人はさっきの絵を見て圧倒的に若い女性に見える。この絵を前もって見せられた人はさっきの絵を見て圧倒的に老婆に見えたということです。そして問題は、年寄りなんてどういう意味だ、せいぜい20か22歳だよ、冗談言うなよ、どう見たって70か80歳だよという論争になったことです。まあ20歳と22歳はそう大差はないと思いますが、余談ですが、つまり同じ事実を見てもその人の経験や知識で違うものに見える。そしてこのパラダイムがその人の考え方や行動を決定づけていることを実験で説明しています。そして言いたいことは、このパラダイムを変えることなく表面的な考えや行動を変えようとしても
長期的にはほとんど意味がないということです。時間がなくなりました。今回は人材力を高めるためには考え方を変えたり高めたりすることが重要で、そのためにはその人のパラダイムをシフトをしなければならないと話しました。次回はその続き、実際にあなたにパラダイムシフトを体験していただきます。では次回の続きをお楽しみに。今日はこれで終わります。ありがとうございました。では聞いてください。関門海峡夏景色。迫る海峡線、私は一人旅に出るわ。あなたの面影胸に抱いて、一人この街離れるわ。あなたはそっと抱き寄せながら言ったあの言葉、嘘なのね。私はそれを信じてたのに、なんてあなたってひどい人。悲しいだけの最果ての海、関門海峡。I went to 日の山 with you. It lights up just like that time. I seem to hear your voice and touch my ear on the sea. My presence in your life was to you just a calm harbor, deep and blue. Your presence in my life was everything to me. You are ideal resolute. Just saddle the farthest sea,関門海峡。